セラワイナリーセラ夢公園は、広島県セラ郡セラ町にある、セラ県民公園と、セラワイナリーからなる、施設の総称である。セラ町で栽培されたブドウを使ってセラワインを作る、セラワイナリーと7つのゾーンからなる、セラ県民公園施設。入場料は無料。2006年4月に開園。セラワイナリーとセラ県民公園に分かれている。セラワイナリーでは、 ワインの製造を行っている。セラ県民公園からは、徒歩約5分の距離。セラ県民公園は7つのゾーンに分かれており、公園の中心となる、玄関広場で円形広場の、交流広場健康スポーツやレクレーション、地域イベント、遠足等の理合集散など多様な利用が可能な多目的広場セラ公園を、ミニチュア化し、地域の歴史、 文化、観光施設を紹介した、セラミニチュアガーデングラウンドゴルフ等のファミリースポーツが楽しめる、レクレーション広場美しい草原で、ピクニックや休養、軽スポーツなど多目的な利用ができる、のんびり草原標高500メートルから眺望の良い、原っぱの中で遊具遊びなど、子どもたちが楽しめる、 展望広場セラ大地で見られる多様な動植物を保全し、その観察や育成活動を通じて、自然の成り立ちや生き物の不思議を学ぶことができる自然観察園となっている。約27ヘクタール付近一帯は標高が高く、セラ高原で農園が多く集まっている。注釈出店、ありがとうございます。